レスリング部に行きたいのかね。なあ、やめとけ桜城。汗臭いわ、男臭いわ、不潔だわ、不衛生だわで桜城なんか近寄っただけで倒れるぞ、間違いなく。そうじゃなくてですね、すずさんと一緒にお勉強する方も欲しいんです。私勉強なんかしなきゃならないの？さくらちゃん気づいてたんだ。はい、すずさん字は読めるけど書けないんですよね。やらなきゃいけないと思います。すず、観念した方がいいな。字が書ければ勉強もっと楽しくなると思うんですけど。別に勉強なんか必要ないし。でもさ、すず、お前授業やってる間はすごい退屈だろ。でも何か書けるようになったら、それだけで随分と時間が潰せると思うんだけど、どうかな。でもどうかな。いいだろな、すず。私に字を教えなさい。すぐに。わかりました。ラジャです。ではすず君も勉強に勤しんでくれたまえ。勉強しましょうね。子供に言い聞かせているみたいね。ごめんなさい。すず、そう突っかかるなって。分かってる。じゃあ
始めましょう。じゃあまずは文字の書き取りから。書き取りはとっても大切なんですよ。飽きたものは飽きた。そうしちさ。すず、勉強は大事だぞ。わかった。なら俺もお前の勉強手伝ってやるから。ほら、とりあえず一つ一つ書き直してみよう。仕方ないな。戻ってきますから。待っててです。川屋に行ってくるよ。これがや、これがら。言わなくてもわかるって。書くのがダメだったんだから。そっか、ややこしいなお前。ほっといてよ。まさかこんなことまでするとは思わなかったな。そうだな。すず、ちょっといいか。さあ、あの森に戻りたいって思ったことあるか？どうしてそんなこと聞くの？いや、どうしてだろうな。戻ってもいいかなと思う時はある。ただし、その時は宗七くんも一緒にね。え？あの森、宗七くんがいないと面白くもなんともないの。宗七くんがいなくなったら、あの森で500年くらい眠った方がまだマシかも。そっか。宗七くんはもうあの島に戻りたくないんだよね。うん。だから今は
私も戻りたくないから。ほら、またそんな顔する。あ、ごめん。落ち着いて、逆なのです。おお、猫耳。出てるから、さくらちゃんとみゆちゃんも背中向けてくれ。はい、見たいよ。見たら怒るかね。そりゃもう恐ろしい勢いで、うん、はい、そこ指くわえながらこっち見ようとしてもダメ。お前こんなとこで何やってんだ。もしかして追い出された。どこの宿六だお前は。先輩、いえそのちょっと疲れたんで休憩中だったんです。こちらの仕事は終わった。そこをどいてくれないと部屋に入れないのだ。ちょっと待ってください。すず、もう大丈夫か？いいよ。まあ、そう気を落とすなって。なんだかわかんないけどさ。ほっといて。よしよし、落ち込むな落ち込むな。鈴くんの勉強ははかどったかね。
さくらちゃんからどうぞ。宗七さんがすずさんとイチャついていたけど、それなりに進みました。イチャついていたというと、具体的にどんなことをしていたのかね。イチャついてないって。まず椅子を密接させて。それだけか。こう右手と右手を重ねて。字の書き取りの練習だったんです。ならイチャついていたとは言えんな。こう後ろから肩に顎を乗せて、それからすずさんがほっぺたをツンツンしたり、宗七さんが髪をいじったり。それでイチャついてないという方が無理ですね。おお、そうか。まあ、校内で人目をはばからず、そうだな。イチャイチャするのはほどほどに。イチャついてないのに。いつもやっていたことでしょうからね。じゃあ、さくらちゃんとみゆちゃん、一緒に帰っていいかな。もちろんですよ。では、ケイジロウはどうする。イユがいたら一緒に帰ったんですか。なんだよお前ら、いいか、勘違いしてるようだが、あいつはただの幼な。まあみな、そういうことにしておいてやれ。しておいてやれってどういうこった。つか最後までセリフ言わせろよ。そうですね、そういうことにしておきましょう。俺はもう帰る。父ちゃん、途中まで一緒するぞ。
はい。ミュウカ、どうした？おう、また明日。お疲れ。もうちょっと。では愛野くん、今日は俺と帰ろうか。わかりました。もしものことがあったら後のことをお頼みします。安心して死にたまえ。バラバラにちぎれた時はちゃんと君専用のタッパーを用意してある。メルシー。これで安心して死ねます。それでは帰りましょう、会長。では諸君、また明日だ。お疲れ様。勝負。頭撫でてくれたから。もうミュウちゃんは本当に欲がないんだから。でももっと頑張ろう。どうした？どうして？一緒に帰りたいって言えばよかったじゃないの。取って食われるわけじゃなし。臆病だっただけなのです。腰抜け、チキン、ヘナチョコ、
私はね、先輩と帰りたかったけど、嫌われるのが嫌だったのです。なぜ？私が見る限り、あの宗師くんみたいな頭してるのはあなたのこと嫌いになりそうにないと思うけど。私は面白い話ができないから、先輩が退屈して一緒にいてもつまらなくなるんじゃないかって、そればっかり怖いのです。そんなことないって。上杉先輩は絶対にミュウちゃんのこと嫌わないよ。嫌われなくても、先輩が楽しく帰れないとダメなのです。あなたはあの男と一緒にいたいのよね。なら、その望みを叶えてあげようか。私が彼の心をあなたに向けるようにしてあげようか。すず。どう？ダメ。謝らなくていい。でもなんで？私がそうした方がきっとずっと簡単なのに。でも一人でやらなきゃダメだから。先輩の横にいてもいい女の子にならなきゃダメだから。なんであんなこと言った？私、気にしてないです。あの、宗七さん、お前が口を出していいことじゃないだろ、今のはさ。そうだったね。うん、そうだった。それでは、そろそろ帰りましょう。
総七さん、総七さん、え、あ、何？先ほどから20回くらい話しかけたんですけど、聞こえませんでした？え、嘘。ごめん、考え事してたから。ごめんなさい、サバを読みました。本当は2回話しかけただけです。それで返事が来ないので、どうしたのかなって。どうしました？さくらちゃんさ。はい。子供の時の楽しいことって何か覚えてる？覚えているかって言われるとどうかな。してみると結構覚えているものですね。年末年始とか海に行った時とか七五三とかいろいろあります。総七さん、私に興味持ってるんですか？ああ、いや、そうじゃなくて。なんだ。いや、楽しい思い出を持っているってことはいいことだなって、それを確認したかっただけ。総七さんは私たちと帰るのが楽しい思い出にはならないということですか？楽しくないですか？違う、そうじゃなくて、なんていうか、俺はほらあれだったからさ。ごめんなさい、冗談です。何？総七さん、今は楽しいですよね。その学校とか生徒会とかいろいろ含めてですけど。あ、うん。ちょっと前の話ですけど、結構毎日が憂鬱でしたよ。だってほら、私ってその背丈大きいし、いろんなところ育ちすぎちゃったから、いろいろ言われたんですよ。口が悪い男子とか、先生にニヤニヤ笑って
変なこと言われたりですね。いつだったか、クラスの中でも一番お調子者の男子にいきなりギュッと抱きつかれて、痛くて怖くて、その日は教室飛び出して家に帰っちゃいました。うわ。もうね、お父さんとお母さんを逆恨みしちゃいましたよ。どうしてこんな体にしちゃったんだって。そんなことで恨んでも意味なんてないのに。辛かったんだ。そのずっと囚われていた総一さんに比べれば全然大したことないですけど、当時の私にとっては世界の全てでした。いや、俺は自分の体で悩んだことあんまりなかったし。ああ、そういうことじゃないか。でも、さ、さくらちゃん、質問を返すようだけど、今は楽しいよね。はい、もちろん。まだ体のことに関してはいろいろとありますけどね。最近はこれもいいかなって思うようになってきました。それならいっか。ですね。それならいいですよね。とりあえずごめんなさい。全人類の男子を代表して謝っておきます。謝らなくてもいいですよ。総七さんだけは特別に許してあげます。それでは、さようならです。うん、みゆちゃん、また明日。あなたにお礼を言われる筋合いなくて。でも、
さくらも、宗七さんも、すずさんも、さようならです。うん、また明日。もしもし。あ、先輩。え、今日ですか？それは全然構いませんよ。はい、わかりました。いえいえ、こちらこそ願ったり叶ったりです。はい、それでは、よいしょっと。そんなわけで、一昨日に引き続いて、また私がお料理することになりました。これでいいのかな。ああ、宗七さん、ダメダメダメ、卵の殻が混ざっちゃってる。え、ああ、ごめん。野菜は？あれ、おかしいな。さっき置いたはず。って、すず、お前何食ってる？どうまい、どうまい。どんまいじゃなくて、全部なくなっちゃった。できました。ごちそうさまでした。お前はつまみ食いすぎだ。スズ、とんかつは美味しかったか？いや、もう最高。あの、これよかったら。いいよ。まあ半分あればなんとか食べられる。ありがとうございます。
みんなで作っただけあってなかなかの味ね。お前は喋るな。少し反省しなさい。犬や猫は食えるときに腹いっぱい食べるって言うから。すずさんもそうなんですかね。ねえねえ、とんかつ食べないなら食べていい？ダメだ。ですね。あ、宗七さん、よそ見してるとお皿割れちゃいますよ。帰ります。じゃあ家まで送るよ。すず、お前は留守番してろ。了解。宗七くん、一応言っておきますけど、狼にはならないから安心しろ。先読みとは宗七くんのくせに生意気な。ほっとけ。宗七さんは今度のお休みの日はどうするんですか？バイトを探したいかなと。履歴書ごまかさなきゃとか、鈴をどうするかとか、いろいろ問題はあるんだけど。アルバイトですか？借金してるし。仕事をお望みなんですか？楽な仕事で格好良くてお金さえ儲かれば。というのはもちろん冗談で、とりあえず資格が必要なものじゃないなら何でもいいかな。あの、よければ探すのをお手伝いしましょうか？ま、正直言うと助かる。この町のことまだ全然分かってないし、俺。はい、とりあえず町を案内します。それから楽な仕事でかっこよくてお金も儲かるバイトを探しましょう。冗談だってば。冗談ですよ。とりあえず短期でやれるアルバイトから探してみましょう。ありがとう。お礼に何かできることがあれば遠慮なく言ってくれ。そうですね。電柱ぶつかる。
ごめんなさい、考えすぎちゃいました。その、できることでお願い。私はわがまま言いませんよ。あのさ、また明日にでも聞かせてくれるといいと思うけど。いえ、今言います、今言いますから、もうちょっと待ってて。でも、鈴が心配だし。そうですね。じゃあお願い事を一ついいですか。どうぞ。すずさんを大事にしてあげてください。あ、うん、わかった。そんなんでいいの？いいんです、約束ですよ。ソシチ君、おかえりなさい。風呂に入ってゆっくり考えるか。